皆さんは、マグロは好きだろうか？お寿司はもちろんのこと、日本人の食とは切っても切れないマグロ。そんなマグロの漁師になりたいと、現在若者の間では公務員より密かな人気になっているようだ。若者、え？遠洋マグロ船20ヶ月乗れば、1年で500万ももらえるんすか？しかも家賃食費光熱費もなし？やります。同市の水産研修センターで3月中旬、遠洋マグロ船に応募した A さん。20歳が、70代の元漁労長から、船で必須のロープワークを習っていた。岩手県立宮古水産高校の専攻科を出たばかり。幼い頃から漁師になるのが夢だった。テレビでマグロ船の仕事を見て、世界中で巨大な魚を釣り上げる格好良さに惹かれた。待遇の良さも魅力だった。先に船に乗った先輩は、高級会社をローンで買ってドライブしている。楽な仕事ではないとも聞いている。だが、頑張った分だけ報酬があるなら、飛び込む価値はある。選手らで作る宮城県北部選手協会。気仙沼市によると、遠洋マグロ船の場合、10ヶ月間海に出て、寄港したら50から60日間休みというパターンだ。水揚げ次第では、1年目でも年収500万円が可能。しかも、船に乗っている間は家賃や食費、光熱費がいらない。1年目から年収500万円とは、新卒ではなかなかない金額だろう。しかし、マグロ漁船といえば激務で危険という印象がある人も多いのではないだろうか。それでもマグロ船への応募は増え続けているという。どうすんのこの国。高速機関えぐくて草。使うことないからめっちゃ溜まりそう。マグロ船20ヶ月乗って年収500万って。それが応募殺到って。他の仕事どんだけ稼げないんだよ。新卒で500万稼げる職業どんだけあると思てんねん。言うて昭和70年も勤めれば500万はもらえとったやろ。元が4人で18人に増えただけじゃねえか。記事によると、2022年度このマグロ船に応募したのは18人。そのうち高卒が14人で、大卒は4人いるそうだ。2021年度は高卒4人だったそうだが、4倍以上に増えている。トヨタの機関工のが稼げるやろ。ピンキリすぎやろ。ベーリング海でカニ取りに行った方が期間も短いし給料もええやん。落として取り分増やすとか普通にあり得るのはちょっと。ボディカメラで配信したら二重に金にならんかな。ご飯10ヶ月マグロなの？乗って降りてまた乗ろうって思うやつ。どれくらいいるんやろか。漁船の中って休日とかあるんやろか？ないなら実質年間休日60日ってことやろこれ。引っ越し。型。機関工。漁船作業員。マグロ漁。どれが一番稼げるんや？昨日 NHK でオーストラリアのトラック運転手の年収1700万円っていうのやってたわ。走行距離エグそう。ユーロトラックシミュレーターやるとわかるけど、海外のトラックはアホみたいに稼げるで。ロジスティクスは文字通り社会の血流やから金を惜しんでいい分野ではない。日本のうんちゃんの待遇が悪すぎるだけや。マグロ漁船って月100万じゃなかったんか。実際マグロ漁の新人って何やらされるんやろな。虫歯とかなったら詰みそう。水揚げ次第ではってなんやねん。インセンティブ含めて500万なんだろう。漁獲高がない場所300万とかそういう契約ちゃうの。年給60でいいならうち来たらもっと稼げるで。外国でカニ漁船のドキュメンタリーあったけど、船員はせいぜい1000万程度できつさの割に稼ぎは大したことなかった。船長になれば違うんやろな。アメリカの物価で1000万は少ないな。今は落ちても助かるんかな。陸に帰ってきたら風。直行の人生や。60日なら毎日通っても余るな。労働人口減少しまくってるのに林業とか、遠洋漁業とかの募集が増えまくってるの恐ろしい。第一次産業への回帰が見られるな。今の日本人って受験合格後や内定獲得後のモラトリアムの時間が欲しいんや。金使うわけでもないし。戦場20ヶ月も拘束されて500万な。年収500万って言ってもその間生活費ゼロやからな。新卒から500万円マイナス税金をいきなり貯金できる企業はそうそうないやろ。休憩時間にスマホポチポチできないけどいいの？ネット繋がるなら余裕やろ。実際ネットはどうなんやろな。スターリンクとかなら繋がりそうだけど。水揚げ次第では、1年目でも年収500万円が可能。ってところに不安を感じるんやが。家がマジでどうでもいい安いとこで良さそう。休みの60日の季節は何や？めっちゃ縦社会やろうけど耐えられるんか？パワハラセクハラ当たり前の超ブラック。時給換算したらあかんで。まあ気持ちはわかるよ。ワイも35歳の中年おじさんやけど年収550万円やしな。一番稼いでるワイの友達は31歳1000万円やけど。業界と会社で年収は決まるんや。稼いでる会社行けばええやん。同じ職種で会社変えていけば能力変わらなくても年収アップやで。今より年収高いとこだと能力的についていけるか不安やな。まあこの辺の一次産業ってなり手は減る一方やろうし。増えるならええことやない？コスパ最強や。林業。
月収60万。基本気を切るだけです。人が穏やかです。ストレスありません。雨降ったら休みです。こっちの方が良くない?最近テレビで林業よく見るけど、脱サラして始めたって人多いけど、穏やかな人多そうやけど実際どうなん?これって資格必要じゃなかったか。必ず必要になるという資格はないが、講習だけで取得可能なものから、試験があるものまで、関連資格は多数存在する。ボーナスとかないんでしょ。年収700万ぐらいか微妙やな。若いうちはええけど。年間休日50日ほどです。神かな。役所で開催してる林業の説明会行ったら、年収450万円くらいですって言われたぜ。林業って、某事故多かった気がする。林業って日当2万とかやし60万稼ごうと思ったら、ガチで1ヶ月休みなしやんけ。週休2日でも月40万やんか。ボーナスなしを考慮しても普通の若手社会人より稼げる。まあそんなうまい話あったらきつくても人手不足にはなってないからな。林業特有の病気って治療方法見つかったんか?指がろうそくみたいになるやつ。あれはチェーンソーの振動病なんでなんとも。白老病と言われる病気だ。チェーンソーや草刈り機など、強い振動のある機械をよく使う職でなりやすい。振動により血管が収縮することで神経症。となり、血液が通っていないせいで指が白くなるため、白老病と呼ばれる。他には、慢性的に握力の低下や筋力低下を伴うことが多い。この月までにこの範囲の木切っといてね。50万ぽい。丘の下。やあ。なんやこいつ。何回いるんを。さ、巣が揺れる。揺らしたらあかんよ。折れる。踏んだら痛いで。踏んだり蹴ったりだ。ちなこの中で一番うざいのはアブやで。アブそんなうざいんか。熊は本州やと知れてるけど昼や蜂野がヤバそうなイメージ。渓流釣りもそうやけどあいつらすごい数で。体に群がってくるからな薄い服なんてもってのほかや。言うほどマグロ養殖園ぞ。アワビ取ってる方がよほど生活安定する。北海道のホタテ養殖の街すごいもんね。北海道猿払村は、もともと北海道でも特に金銭的に厳しい村だった。村が一丸となりホタテ養殖に力を入れたところ、大成功を収め、今では村人の平均年収は600万を超えるそうだ。北海道白糠町。人口7300人。いくら、いくら、ホタテ、ホタテ。ふるさと納税額。2014年、205万円。2015年、1.5 億円。2016年、8.1 億円。2017年、18.5 億円。2019年、67.3 億円。2020年、97.3 億円。2021年、125.2 億円。全国4位。もうこれ油田だろ。ええやん、コンピューター触ってるより健全ちゃうか。そらすし詰め電車で出勤してサービス残業したりで帰宅も遅い。稼ぎのほとんど生活費に消えて休みの日は朝から SNS が息抜きとか頭おかしくなるで。まだ養子のがましや。わいは家具で億万長者になって暇つぶしレベルに働いて生きていく。億万長者になるための資金が必要やぞ。最近になって親はなぜ大学進学を反対するのか分かってきたわ。一次産業は金さえ稼げたら最高やろ。船乗るだけで億万長者。漁師ならない人全員バカです。ワイフ迷いがひどいから無理やわ。そのノリで農業もやってくれへんかな。年寄りしかおらん。稼げますか?やったらわかるけど単純に面白いで。今はそんなどなるおっさんもいないし力作業も減ったし。結局稼げれば仕事が辛くても人は集まるということやな。農業もこんな感じにならんかな。和牛農家の知り合いは年収3億って聞いたけど経費どれくらいなんやろな。ええやん。こういう奴らのおかげで魚食えるんやぞ。宮城のホタテとホヤが、裾も受けてるぞ。Y のところは漁業権は昔から住んでる家にしかもらえんわ。かなり儲かるから高校出たら大体漁師になっとる。海に戻らなきゃいけない日の絶望感、盆とか正月明けにはイラが感じるそれの日じゃなさそう。漁船に乗る人たちは、私たちの生活を支えてくれている存在だ。感謝してもしきれないが、きつい仕事だと思うと、なかなか働こうと思えないかもしれない。次に紹介するのは、そんなマグロ漁船で実際に働く一致のすれだ。漁船員の実情とは、どんなものなのだろうか。遠洋マグロ漁船員だけど質問ある?マグロ漁船に関するネット情報は嘘と推測の偏見だらけだから訂正していきたい。マグロ漁船に飛ばされた債務者はいるの?逆に乗船前に過度の借金がないかチェックされる。証拠譜。これでいい?あんまり操業中のは載せられない。年収と学歴。嫌ならスルーしていい。中卒。350万。マグロ漁船はプロフェッショナル軍団ってほんと?全くの初心者でも乗れた。出航してから陸に帰るまで何日?俺の乗ってる船は10ヶ月から1年。想像できないほどの長期間だ。事故?とかは海に捨てるって本当?
凍結して近くの港に緊急入港する。え、ほぼ1年ずっと船の上？燃料は？マグロ臭んねえの？たまに港によるよ。燃料食料はタンカーから補給。凍結するから腐らない。南半球まで行くの？マーシャル諸島を通って赤道付近ペルー沖まで行く。日本人で船長でもないのに遠洋マグロ漁船とか未だにいるのか。日本に船籍がある船の幹部船員は日本人しかなれないから。1隻にも、6人は日本人いるよ。インターネットは？繋がらない。350万って安いな。もっと上がる要素ある？近くないからね。でも沖で金使うことないから結構貯まるよ。地球のほぼ裏まで行くのかすげえな。船はめっちゃでかいん？400トン。確か幅は10メートルない。全長50メートル？もっと大きいのかと。50メートルくらいが普通だよ。そもそもマグロ漁船に関するネット情報の嘘って何さ。借金して乗せられるとか女を連れ込んで海に捨てるとか不当など、みたいな長時間労働とか、全部嘘なのに信じてる人結構いるみたいだから。それネットというか昭和のドラマの影響じゃなかろうか。ちなみに1日のスケジュールとか休日のサイクルとかどんな感じ？5時間かけて仕掛けを流して、4時間ほど休んでその後13時間くらいかけて回収する。この繰り返し、休日は不定期、1ヶ月休みがないとかよくある。漁以外の当直は出港から帰港まで毎日ある。釣ったマグロとかその場で食べることとかあるの？その場でも食べれるけど食べない。仕事終わりに切れ端とかをレンジでチンして醤油で食べることはある。昭和のドラマとか知らないからな。割とそれきつくね。で、陸に上がったらすぐにまた船乗るの？40日くらい休んでまた船の上。俺には無理だな、お疲れ様です。回収13時間かかんのかよ。すげえな。やってて絶望感感じた時ある？ふとこんなところで何やってんだろって思うことはある。マグロの種類は？メバチ、キワダ、ビンナガ。あとはメカジキとか。あとワサビは必ず持っていくらしいな。やっぱ泳いだりする？ワサビは必需品だね。マヨネーズも泳ぐことはないけど同僚のインドネシア人の話だと。台湾のマグロ船は洋上で止まって泳いだりするらしい。まあ日本人では皆無だろうね。性に関わること一切しないやろ。紐の結びとか完全指定主義だからくらいだろうな。日本人船員は高齢化が進んでて若手が少ない状態。船頭、船長、機関長以外は総領みんな平等に同じ仕事やるよ。外国人とか日本人とか関係ない。まだまだ質問あればどうぞ。海産物では何が食いたくなる？多分みんなが思っているより船の食事は充実してるから、特にこれが食べたいとか思わないんだよね。海賊に襲われない？港で停泊してる時に泥棒に入られる船はあるらしい。俺が乗ってる船ではまだない。港によるところと最新事情を教えよ。詳しいことは教えられない。それはなんで？かなり重要なポイントなんだが、ハルマヘラには行ったことある？ハルマヘラってどこ？ハルマヘラは、インドネシアにある島だ。太平洋整形だから港はペルーのカヤオとかなら行く。肉食えないの？有給とか当然ないよね？年間休日数どのくらい？今主は何歳？肉食えるよ。船の上でホットプレートで焼肉できるし。陸にいるのは年間40日ほど。20歳です。いいなぁ。船の上での暇つぶしとか趣味はある？することがなさすぎて読書と DVD で映画見ることが趣味になった。風邪ひいたりしたら医者にかかれないけどどうすんの？衛生管理の資格ある人が一人乗ってるし、薬もいろいろ揃ってるから大丈夫。海の上で焼肉とかしてみてぇな。料理は当番制？インドネシアのコックが一人乗ってる。毎日どんな仕事をやってんの？起きて仕掛け流して仮眠して飯食って、当直して飯食って魚あげて飯食って寝るの繰り返し。船の上ってスマホとか使えるの？電波とか入らなさそうだけど。電波入らないから陸に近づくとめっちゃテンション上がるよね。酒はやはり白ワインか？焼酎。解決病に必須なミネラルは？ビタミン。正確にはビタミン C である。15世紀頃から始まった大航海時代には、船乗りたちがこの解決病に多くかかっていたと言われている。年間休日数70日くらいとして300日近く仕事して、350万ってなかなかブラックやないか？でもかっこいいやん。それは確かにそう。興味津々だわ。東南アジアの漁港は？ベノア？バリ島にある島である。現職でいてかっこいいって言えるってすげえな。ていうか東南アジアとか行ったことないからわからない。船にいる間の食費とかその他もろもろのお金は会社負担？そうだよ。ならええな。船の上でオカルト体験談とかある？夜の当直の時レーダーに映ってないけど船みたいな何かがいて、インドネシア人と二人であれはなんだろうね？って言ってたことがある2年くらい前。怖すぎやろ。
戦場で一番楽しみなことは？仕事終わりにジュース飲みながら映画を見ること。女の子に仕事何？って聞かれた時マグロ漁船員ですって。言った時の反応は9割がかっこいいだからね。マグロ漁船最高ですよ。女の子ではなく銀座の寿司屋でマグロを食う？日本に戻ってからマグロ食べようと思わない。幽霊とか UFO はない。あと、よく聞かれるのが風呂はどうするのってことだけど。海水の風呂と真水のシャワーがある。もちろん暖かい。海水の風呂とか染みそう。風呂も仕事中も肌弱い人は漁船員きついかもな。でも久しぶりに面白いスレだったわ。ありがとう。少しでもマグロ船のこと知ってもらえたなら嬉しい。自衛隊と同じで金使わないから財産が貯まるってパターンだね。職はお金使わないってこと？家は借りているの？借りてない。時給に換算したらすごい安いんじゃないの？安いかも。カニ漁が3ヶ月で1000万とか聞くけど、マグロは安いね。レベルが違いすぎる。海に落ちたら、ぬからな。どの海域でも夜に落ちれば、ぬ。カニ漁はどの階級でその収入かわからないけど、マグロ船でも資格取って船長とか船頭になれば年収800万くらいにはなるそうだよ。手取りにしたって少ないよ。海には1年のうち何ヶ月くらいいるの？平均で11ヶ月。気をつけろよ。恋に落としても船長次第で。人にはならんからな。11ヶ月拘束されて手取り350だろ。安すぎじゃん。それだけいると地上に上がったら逆に船酔いしてる感じになりそう。でも食事代とか引かれた上でそれなんでしょ？何も使わなければ10年で3500万貯金できるんじゃない？マグロにインドネシア人とタイ人が多いのなんでなんだぜ？簡単に言うと賃金が安いからだよ。知人の船に3人ほど乗ってるけど1ヶ月15万だってさ、2ヶ月漁に出て1週間。休んでの繰り返し。休みの日はコンテナ改造して住んでるとか聞いたな。資格って何があるの？それ取得したら、劇的に収入が上がったりする？会議士免状。収入は倍になるみたい。でも資格取ったらもっと楽な船に転職する人が多いからマグロ船は若手不足。最近魚取れない取れないって言うけど何が原因？そんなことないよ、いつもと変わらず取れてる。数十年前と比べてなら消費量の増加と船数の増加とか、地球温暖化とか難しい話になるからわからない。三宅とか関係ないのかな？大間では値打ちがかなり下がるらしい。釣るときに暴れるとまずくなるらしい。甲板に上げたら暴れる前に速攻で締めるよ。漁船員一致のリアルすぎる質問ある？それはいかがだっただろうか。大変な仕事という印象に変わりはないが、一致の言う通りかっこいい仕事だとも思うスレだった。次に紹介するのは、Z 世代に聞いた、なりたい職業アンケートについて、Z 世代が思うなりたい職業1位を予想しながら見てほしい。ほう、Z 世代さん、すまん、公務員になるくらいならサラリーマンになるわ。これ。あるニュース番組で紹介されたランキング、中高生の男女ともに1位は会社員、数年前までは1位は公務員であったことから、衝撃のアンケートだ。あんなに人気だった公務員が転落とか終わりだよこの国。なんでこんなに不人気になったんや。YouTuber は？ YouTuber ないとか健常化してるやん。YouTuber という職業が認知され始めてから、なりたい職業として答える若者が多かったことを覚えているだろうか。スポーツ選手とかないんやね、現実的になったな。夢は人に使われることです。どうなっとんねん、現実じゃなくて夢見なよ。会社員ってふんわりしすぎでしょ。会社員って範囲広すぎやろ。好きな料理は？北半球の料理、とどうレベルやん。こっちゃしっかり稼ぐんやで。副業できんのが時代に合ってない。言うほど副業しとるか？副業の規定が厳しすぎる。業務と無関係ならいいだろうが。ツイッターで公務員と入れたら一番上に辞めたいが出るくらいやからな。ちなわいも辞めたい。なんでや。ぶっちゃけ大企業のホワイト職の方が待遇いいし楽だからな。会社員の範囲広すぎだろ。それが許されるなら会社員か個人事業主か公務員の選択しかねえだろ。経営者役員もあるの。なお半数以上が30代や子育て始めてから後悔する模様。そらそうよ。物価高で。にかけてるし。物価高や賃金上げ圧力で。にかけるのは会社側なんだよな。ワイの夢は紐男や。悪いか？ワイの夢は神ゆえの亭主やが。神ゆえの亭主、つまり言い方を変えただけで紐である。一生大学生でいいわ。IT エンジニアは会社員じゃないという識別。フリーランスか？ IT なんでこんなに上なんや。地獄やろ。ワイはフロントエンジニアだけど憧れるような職業ではどう考えてもないわ。まあ楽しいっちゃら楽しいが。エンジニアがええと思うよ。ただの段取り屋やし。事務でも営業でも結局自分が作業なり行動なりしなきゃいけないのがきつい。元会社員からの忠告。会社員なんてやめとけ。
ビーマンはなりたいんじゃなく何者にもなれなかったやつがなるんだよ。会社員とか格何も考えてないやつより YouTuber って書いてる方が賢いと思う。それはないやろ。中学生以上で夢は YouTuber とか言ってたらおかしい。でも会社員はいだってできるなら YouTube で暮らしたいで。コロナになってからの公務員は普通に激務やからな。公務員が楽な仕事ってのは平成で終わったからな。今は楽な仕事は痛く、いくらでも残業させられる立場になってる。まあ給料安いからな。これがいざ大学生になるとコンサルとか補足やつばっかになる。いいじゃん、高収入でホワイトカラー。ろくに社会知らん中高生ならなんて答えようがさまつな問題やろ。むしろ問題なのは意識高い系の大学生の方や。公務員って数減らしすぎて30、40代が全然いないのに上がどんどん抜けていくから20代激務らしいね。それゆえに新人もどんどん辞めるしヤバいみたいだね。今権力握ってる50代くらいがちょうどバブル採用だしな。しかも定年延長されて新規採用また減るから地獄やわ。新卒で公務員なるやつ煽り抜きで尊敬するわ。やっぱり向いてないなって思っても二度と転職も辞めることもできないって怖すぎやろ。公務員じゃないからわからんけど、会社員とやってることってそんな変わらんのやないの？公務員が激務なのが下の世代にも知れ渡ってるんだろうな。日本って人口あたりの公務員の数が先進国の中でダントツで少ないらしいし。繁忙期はひどいもんでも普段は割と定時で帰れると聞くが。誰もやらんならワイナローかならクソやん。倍率低くなるってことやろ？下手に職業に夢持たれるのもそれはそれで問題だと思うわ。ワイは出版の人間やがイメージと違ったと言って辞めていく新人が、そほど多いの身に染みてるから必要以上に持ち上げないでほしいくらいや。まあわかる。学生が憧れる職業よな。実際は全然厳しいんだろうけど。出版ってはい君の漫画アンケートで買いだから打ち切りね。お疲れした。年収1000万のイメージあるわ。漫画や小説みたいに好き好んで書くやつがおる分野ならともかく、専門書界隈はこっちが頭下げて書いてもらうのがデフォやからそんな舐めた態度は取れないで。まあせやろな。しかも大学教授とか癖強いから相手するのも厄介やろうしな。大学教授は専門外の本書いても査定で評価されるみたいで進んで書いてくれるからマシな方や。問題は一線で活躍するエンジニアとかに技術書を書いてもらうパターン。贅沢はしないから働かずに暮らす手段が欲しいよな。身内がいないなら精神症が一番早いか。ワイもそう思ってたけど症、年金だけじゃ結局暮らせないから結局働いとるわ。普通に貯金ゼロにして生活保護でいいんじゃない。親親族が健在なら先にそっちを頼れ言われるからな。ギリギリ放っといたら、ぬくらいやないと生ポは出ないわ。あれって形だけの紹介じゃないの？だって親戚に身を寄せてるとか聞いたことないぞ。昔はそうだったらしいけど今は簡単には出されへんよ。天涯孤独とかコネがあれば違うかもしれんが、困ったらワンチャンで生ポは出ない。外国家公務員一般職発給に震える。労組が仕事しねえんだよな。フランスとかイギリスだと警官とか消防もストライキするらしいな。一応スト禁止だから代わりに労組が交渉するんや。規則を課してまでストライキするほど不満ないんだから我慢すべきかもな。交渉する人がいなくなったら労働条件はさらに悪くなるんちゃうの？間違いなくだから労組には入ってるよ。もう新卒の子たちはほとんど入らなくなった。会社員になってから公務員に転職すればええやん。公務員勉強する労力考えたら余裕で大企業いけると思うんだよな。発想が逆や。大企業系が合わなくてドロップアウトしてきたやつのセーフティネットみたいなもんや。まあ転職に限ってはそうかもしれんけどさ、試験のテキスト買ってきて即挫折した身としては入るのが困難すぎる。総合職はともかく他はそう簡単やろ。あれで折れるようじゃどの仕事も務まらん気がするが。メーカー生産管理、区役所職員や区役所の方が俺にはマシだな。周りがやる気ないやつしかいないからやりやすい。中高生がどんなの見てるか知らんけど、 Twitter とかまとめサイトとかで公務員のこと検索してもネガティブな情報しかないしな。スマホでいつでも検索できる時代になんとなくのイメージじゃ騙せないわな。なんか氷河期世代と選択が被ってる気がする。10年後はまた公務員人気なるやろ。公務員が不人気ってことは景気がいいことじゃね。景気が良い気はしないけど、具体的に何やりたいってのがないんやろな。みんながみんな職に就きたいと思うなよ。ワイは何にもなりたくなかった。時代によってなりたい職業というのは変わっていくものだ。安定を重視する人、賃金が高い方がいいという人、それぞれ様々な考えがあるはずだ。職業に寄せんなしというように、どんな職でも尊敬し合っていくべきではないだろうか。最後までご視聴いただきありがとうございます。皆さんが子供の頃になりたかった職業は何ですか？よろしければご意見をコメント欄に書いていただけると嬉しいです。
この動画が気に入っていただけましたら高評価とチャンネル登録をお願いいたします。